今日未明、北九州市小倉北区で10階建てマンションの一室から出火する火事がありました。この部屋に住む高齢女性がけがをしています。窓から激しく吹き出す炎と煙。警察や消防によりますと、午前3時半ごろ、北九州市小倉北区昭和町で10階建てマンションの7階の部屋から火が出ました。火は火元の部屋35平方メートルを焼き、およそ2時間後に消し止められました。この部屋に住む77歳の女性が煙を吸って病院に搬送されましたが、命に別状はないということです。女性はストーブの上でさつまいもを焼いていたなどと話していて、警察が詳しい出火原因を調べています。